変片思いしたあの子に僕って振られたよ。一世一代のラブレター、読まれもせずに破られた関係性もひび割れた、気づいぬまま日が暮れた。お前が好きだったあの子の彼氏、聞いたところによるとサッカー部のキャプテンでイケメンで文武両道、偏差値も身長もお前より20も高いらしいよ。こりゃもうお手上げだね。あマジご愁傷様、いやひどい目に遭いましたよ。ずっと目で追ってたもんね、超激マブな彼女。実は付き合っても4年になんだって。え、4年？そんな前から？さすがに普通気づくだろう、マジ鈍感すぎるぞ。そんな泣くなよ、元気出せよ。ご愁傷様、ご愁傷様、ご愁傷様。